はい、お疲れ様です。牧師競馬屋さん、牧師でございます。引き続き、今週2本目の予想に行きたいと思います。エルムステークスですね。ダートの 1700m です。はい、一応本命モンドクラッセできます。こちらね、ダート 1700m ではね、5戦5勝とパーフェクトです。前走のオープン特別のね、大沼ステークスでもね、コースレコードで3馬身差の圧勝、気は熟した感じでね、重賞ゲットもね、近いんじゃないでしょうか。それからクリノスター王が対抗です。こちら自分のペースで運べればね、無類の強さをね、誇るんですが、1年以上ね、勝ち星からちょっと遠ざかってはいますが、ダート重賞3勝を誇っております。こちらね、出走メンバーの中ではね、1枚上でしょうね。今回3ヶ月ぶりの実戦でね、仕上がりがポイントにはなってきますが、まあ優勝候補の一頭であることはね、間違いないと思います。それから湘南アポロンですね。逃げ先行のスタイルでね、頭角を現してきた湘南アポロンです。前走のね、オープン特別マリンステークスではね、2番手追走から抜け出して快勝。今回ね、前に行く馬がね、多いんでね、タバとの兼ね合いがね、鍵になるんじゃないでしょうか。それから、あとはロア・ジャルダン、ジュベル・ムーサ、ブライトラインで、まあ、リッカルドまで、こちらもね、3連複の、モンドクラッセ軸の流しで、これは15点で、いきたいと思います。はい、モンドクラッセがね、もうダートでね、覚醒してきてますんでね、ちょっと楽しみですね。どんな競馬をね、してくれるのかね、ちょっと楽しみにしたいと思います。それではね、残りね土日月、まあ皆さん火曜ぐらいまでね、休みがあるんかな。僕うちとこはね、月曜までなんですけどね、あと3日4日、休みをね、有意義に過ごしてください。はい、それでは予想の方終わりたいと思います。